TW とは、1987年誕生したトレイルへの略語で TW となりました。海外向けに生産され、国内でも一部が輸入販売されていた TW125 を知ってますか？マニアにしか認知されていませんでしたが、最近コロナ中 125cc 人気で一気にスポットライトが当たり、状態の良いノーマル車はかなりの高価格で取引されている模様です。日本に持ち込まれたのは数千台程度というレア度。200cc との共有パーツが多いというか、エンジン以外は 100cc と 99% 一緒。価格は20万から40万ぐらいです。純正パーツが以前よりも高値で取引されているのをオークションでよく見かけます。前期。1999年から2001年エンジン型 5EK1。SR125系のエンジンをベースに TW シリーズの足回りがつくように改良された5速ミッションを搭載。このため TW とは違いクラッチが4枚構成です。同じ TK の Y24P ですが、高地補正機能はついていません。2002年から2004年式 5RS3。後期。クラッチが TW200-225 と同じ5枚構成になりました。キャブレターも 5LB 以降と同じ TK の MV28 を装備。ヘッドライトが四角いゼッケンカウルから丸い砲弾型ライト変更。リアのスイングアームが 15mm ほど長いものになっており、それに合わせホイールベースが 20mm ほど長くなっています。意味があるか、エンジンは、エンジンのほぼすべての部品をどこか他の車種から引っ張ってきた流用の鬼のようなエンジンなのです。まだ、純正部品は注文できます。TW125 は、非常に国内登録台数が少なく、正規車両の中古も結構な金額。今回は、TW125 について紹介してみました。決して今時の125には及ばないスペックで速い125と呼べるものではないですが、人と被らない、気長に付き合えるとても良いバイクだと思います。通勤、メインカーにも、セカンド用途にも、多排気量の TW と荷台持ちも楽しいかもしれませんね。TW125 参考レビューでした。よかったなと思ったら、チャンネル登録お願いします。ご視聴ありがとうございました。